こんなことこれ綺麗か。あ、これ久しぶりに見た。まっすぐ入ってくると。夕焼けもね。あ、これは珍しか。なんかそうだ。雲じゃなくて、陸のような感じがする。ちょうど重なれば絵になりますよね。だけど落ちるの早いですね。早いですね。バーってなったら。っていうわよ。私たちの滑り込みでしたね。あ、消えた。消えた。なんか夕焼けのあの状態もね。
ただきます。おお、焼けてる焼けてる。うん、うまい。ヨーグルトのお酒です。リキュール。うまっ。